今日はリードのタイヤ交換を初めてやってみたいと思います。とりあえずネットでタイヤ2本注文したんですけど1本しか来なかったので、まずはツルッツルの前タイヤを変えたいと思います。まずこの虫ゴム外しっていうのを買ってきたので、これで虫ゴムを外して空気を抜きます。トルクレンチで緩めました。タイヤ外しても車体が落っこちないように一応ジャッキで固定して、外れました。だいぶ汚いですね。それではタイヤ外しに初挑戦。クレフォーミングクリーナープロっていう、なんかパーツクリーナーよりもちょっと強力な、汚れ落とし、油汚れ落とし買ってきました。じゃあタイヤをはめていきたいと思います。まずこのタイヤの縁にビードワックスっていうのを塗りまして、
したけど、これあんまりかな。なんとかタイヤはまりました。で、新しい虫ゴムを買ってきたので、よいしょ。これであとは空気を入れて、ボディにつけ直したいと思います。これビードを上げるのに動画で YouTube でこのパーツクリーナーを4箇所ぐらいのほんの少量吹きかけて燃やして爆発させる、それでビートを上げるっていうなんか方法がやってたので、ちょっと試してみたいと思います。本当に少量。導火線を作って、一瞬まさかこんな一瞬でうまくいくと思わなかったので、あの一瞬でリードが見事に上がりました。スタンドでエアも入れてきたので、タイヤをはめていきます。